胸が止められてカバンを押さえられた。誰か垂れ込んだ奴がいるに違いない。この中にそいつがいたら、運んだのはお前だったな。裏切り者はどうなるか分かるだろうな。もし俺が裏切ったとしたらどうするんだ。垂れ込んだって一斉にもならねえんだ。それで5万円もらってるのが嫌。せっかく手に入れた稼ぎ口を自分で潰すやつがいますかい。はい、いるわ。ちょっと待ってね。後藤から。ああ、高橋さん、私はね、今の仕事を降りることにした。昔のように絵を描いて暮らす。仕事は続けるんだ。お前さんのやることはそれしかない。3枚かけて食っていけるか。いいな、約束通り午前中だぞ。1時には運び出すんだ。いや、私の決意は変わらんよ。ん、どうしてもというんなら他の男を捕まえん。どうしたんです。ことによると、後藤のやつ、おじけづきやがってな。痛めつけて仕事を続けさせるんだ。どうも。お前、後藤ちょっと可愛がってやれ。ただし、手は痛めるなよ。やつの手は100万ドルもするんだ。オッケー。お灸はどこへ据えても効くもんだ。山下。奴が後藤手加減したら裏切った証拠だ。消すんだな。あんた池浦に釣ってたけど、あれ本当？嘘なんでしょ？答えなさい。その顔は答えてるわね。お前どうもんや後藤と仲間なの？ん？違うわ。甘く見るのもいい加減にして。お前どうもんが好きなんでしょ？言わないとどうもんが殺されるのよ。